日革命21の答案です。当該は必ず西暦兵器で願います。今日は時間がなくて、傍聴の方々に質問原稿を配布できませんですが、私の手元に質問原稿とヒゲドア通信最新号がありますので、希望者は議会終了後にお渡しします。それでは、項目1、政治倫理に関する市長としての在り方について。最近、毎日新聞が急先鋒となって、園部市長の政治倫理問題への批判が急に燃え上がっています。この件について私はいわゆる旧体全たる自民党政治的な体質を脱却していないと批判する気持ちと、突然湧き起こった連続的批判報道に乗っかって非難していく気にはなれないなという冷めた気持ちの両方を持っています。2013年市長選挙前の宴会問題というのは、その年の5月に河北新聞という少々癖のあるローカル紙で批判的報道がされ、私のところにも送られてきて、記事が全て正しいかはともかく、3000円の会費で8000円分の飲食ということを知りましたが、良くないことだが、どうせ違法にならないようにやっているグレーゾーンだろうと判断して読み終えていました。この記事は当然、警察やマスコミも知っていたし、他の政党議員たちも知っていただろうと推測します。私は14年間の議員活動で、各方面の不正や不適正を誰よりも暴き追及してきた議員ですが、当初問題とは思わなかったことを批判追及する際には、問題と思わなかった自分への自己批判を明らかにして、けじめをつけて行うよう努めてきました。他の議員の追及によって自分が認識しなかった問題が見えてくるのであれば、率直に受け止めて自分の認識を変えていきたいと思っていますが、報道便上のにわか正義派ではありたくないと考えています。戸田議員からの公開質問には絶対に回答しないと、とんでもない説明責任を拒否して、裁判にまで訴えられている共産党議員が、市長には説明責任を迫るとかも、誠に鼻白の思いです。そういったことを前提として、またマスコミ報道に対する冷静なリテラシー、背景と狙いの読み解きの姿勢を持って以下の質問をします。1、この河北新聞報道後に、毎日新聞2月16日報道が起こるまでの2年近くの中で、警察やマスコミその他から、この宴会についての追及や批判はあったか。2、毎日新聞はさらに2月26日朝刊で、園部市長今日告発へと大きな記事を載せ、同日夕刊で大阪地検はこの1週間ほどかけて受理するかどうかを検討すると書いている。この記事はまだ告発に行っていない段階での予告記事であり、告発状を出す日の前にその中身を毎日新聞だけは知っているようであることにおいて、かなり異例な形で他紙での報道は全くない。毎日新聞はその後3月8日に門真市長不明瞭360万円という自民党支部への旅費領収書問題の記事を出した。日曜の朝刊第一面に大きく載せるという全国紙として破格の扱いだった。法律で明確な決まりはないと書きつつ、実質的に違法との見出しで識者コメントを載せる記事だったが、これによって昨日月曜日の本会議にマスコミが殺到してテレビ報道をされ、本日ほぼ全紙での新聞報道につながっている。さて、告発状から1週間というのが3月5日木曜日に該当するが、9日月曜日現在、告発が受理されたかどうか、何か情報はあるか。3、ところで告発をした送迎会社社長の男性というのは、都骨29億円保証問題で最初に秘書を提訴した竹内さんというある意味有名な人で、合併騒動の時代は私と一緒に合併断固反対で頑張って東市長や与党勢力に逆らい、それで市長になってから何度か市の入札に参加して市の仕事で収入を得たこともあり、今はゴミ収集委託の共同企業の社長でもある。その一方で市議選に3回出馬したり、市に対していくつか監査請求や裁判を起こしたりもしてきた。こういうことを見ると、門真市では業者の社長が個人として市を訴えたり批判したりしても、入札と差別することなく公平に扱うというきちんとした姿勢を続けてきたと言えると思うがどうか。今後も誰であれ市長を非難しようが提訴しようが、入札等において差別せず公平に扱うことを遵守すべきと思うがどうか。4、園部一成氏は自民党の政治家政党人であり、かつ門真市長であるという二面性を持つが、
門真市民にとっては圧倒的に園部市長としての園部一世氏であり、2013年委員会の場でも門真市長の園部一世としての登壇発言であった面が大部分だろうと思う。そうである以上、政党の政治家政党人よりも一段高いレベルでの、法律には違反しないというレベルよりももっと高いレベルの、市民全般の意識に沿った政治の認識が必要とされると思うが、園部市長の考えはどうか。5、市長は記者会見で、市長選のためではなく、党勢力拡大のためのパーティーだから問題はないということも言っていたように思うが、私はこれに強い違和感を覚えた。自民党が国政レベルでとんでもなくひどいことを続けていることを私は強く批判し続けているが、一方で門真市議会の自民党については、反ヘイト施策や脱原発施策に協力的だし、反維新、反大阪都構想で頑張るし、地域会議づくりなどの市民力増大の方向で先頭に立って牽引していることなどを私は高く評価している。だからこそ、3000円会議で8000円分飲食での統制拡大という考えを良しとしてはおかしいだろうと思う。また報道の結果として、4月府議選に向けて園部市長が表立って自民党の青年候補を支援することがやりにくくなり、宮本和孝維新府議との決戦へのマイナスにもなってしまった。5000円分得する飲食で人を釣って党員にしていくようなやり方は、門真市の品格を向上させていくためにも、門真市民の意識を高めていくためにも、阻害要因にしかならない。この間、門真市民に行政の参画や地域づくりの参画を市長として呼びかけているレベルに見合った、もう少し高尚な方法で市民を誘っていくよう、自民党政治家としても考えを切り替えていくべきだと思うはどうか。法的に問題ないと思うから、3000円会費で8000円分飲食はこのままやると考えているのか。そういうことはもうやらないと考えているのであれば、その考えを明らかにすべきと思うので、市長の今の考えを述べてほしい。項目に、公益活動支援センターの設備使用から議員を排除せようとする一部議員や多くの主張のおかしさについて。1、私は同センターの印刷機を使用したことについて、東大阪市の右翼政治結社名工会の道村慎太郎、本名道村真澄が、戸田議員が公共施設を私物化していると大宣伝している。しかし実際は、昨年私は同センターの印刷機や織り機を見て、これはいいと、いつか通信を作る時に伝えたいといったところ、所管の市民生活部地域活動課の課長が、領土使ってくださいと答えたので、昨年11月頃に、戸田ヒゲトラ通信37号の通信に印刷で使おうと考え、同センターに申し込み、指定の使用料を払って印刷したに過ぎない。私の側に何か落ちたのがあったのか。議員が私物化していると非難される要素は全くないはずだが、市の認識はどうか。2、同センターの印刷機と織り機について、設置費用はそれぞれいくらか。私の使用は昨年の4日4件のみだが、それを除いて利用回数は年度ごとに何件で、月平均で何件か。私の使用を除いて印刷機の使用料金は各年度の月平均と一件平均の金額でいくらか。私の場合、一件平均および4件総額でいくらか。3、私の使用で他の市民やセンターの運営に何か不具合があったのか。4、東大阪市の右翼政治結社名工会の道村と門真市議会の陸風クラブの吉野議員とが、私が印刷機使用したことを不当だと市に抗議しているが、両者の抗議が始まった時期は昨年末の同じ時期であり、不当だとする理由も、私の通信印刷作業が政治活動だという認識の上で、公共施設を利用して議員が政治稼働するのはおかしい、不当だという同じような内容だったのではないか。なお、この名工会の道具は、私からの 2.10 公開質問状で何で生計を立てているのかを問われて答えに窮したのか、戸田議員から毎月99万9999円を裏口座に振り込んでもらって楽な生活をしている。戸田議員からはそれを口止めされてきたという頭がいかれたとしか思えないような嘘回答をするデタラメ男である。ついでに述べると、このデマ回答は私のホームページで批判的に公表された以外に、ある人物のブログで戸田議員に疑惑が発生したという作為的な論調で公表されることで、ネットでデマ宣伝が拡散されるという名誉毀損犯罪に至っている。5、
この人物が伊藤さん冤罪事件の当事者として私が議会質問で2年にわたって支援してきた門真市民であることには驚くが、策士策に溺れる類で、このブログ記事はこの2人で二人三脚的な虚偽宣伝ルフをしている確かな証拠でもあるので、私は今後警察に被害届を出し、謝罪のない限りは刑事告訴と民事提訴を構えて断固戦っていくことをこの場で宣言しておく。さて、5、一般的に公共施設の利用に関して宗教活動、営利活動、政治活動の利用を禁止するというような三原則みたいなことが言われていることが多いようだが、ルメールホールや文化会館では議員である私が集会を開くのに何の差し障りもなかった。公益活動支援センターの場合、政治活動という言葉についてどういう定義をしているのか、そもそも政治活動という言葉について深い議論もなく、よそに習ってという感じで決めたのが実態なのではないか。6、公職選挙法など法律の文言とする政治活動はかなり分かりにくいもののように思うが、同センターを所管する市民生活部及び市としてはどのように認識しているか。7、引き通通信は門真市の市議会議員である者が市の行政や議会の実情を市民に伝え、自分の活動の報告や評論を市民に対して明らかにするものであり、公益にかなうもの活動だと考えるが、市の見解はどうか。そもそも公益活動とはどういうものを指しているのか。議員から市民への情報提供活動を排除するようなものなのか。8、地元議員の印刷物を全て政治活動への利用だから公共施設の印刷機を使わせないとしたら、それは議員から市民への情報提供を市が妨害することではないか。また、書かれている内容については、によっては使用させない方式を取るとすれば、容易に検閲につながってしまい、良くないのではないか。9、市民参画推進が強く疑われ、また投票権の18歳の引き下げが迫っているおり、議員が通信発行によって各種情報を市民に提供していくことは、どちらかといえば推奨されるべきことではないか。10、市は2月によって印刷機や織機の使用も登録団体に限るという規則を決めたようだが、これはとりあえず規則上の整合性を整えたものだと理解しておく。ただ、コピー機については従来通り私も含めて誰でも自由使用のままのようだが、これはなぜか。本来的には今まで深い議論もしないできたことを踏まえて、新年度早々から少なくとも印刷機や織機、コピー機などの備品の使用について十分な議論と検討を行って、それらを公金で置いている意味と意義、より良い活用法、費用対効果の考察等を踏まえて、登録団体の優先使用や議員よりも一般市民の優先使用を決めるなどの工夫も含めて、議員も含めて使用を自由化する方向に進むべきと思うがどうか。項目3、市が採用している魅力ある先進施策の自覚と周知について。1、門真市は大阪府内的に見て、また西日本的や全国的に見て、魅力ある先進施策と自負して良いものを数々持っているはずだが、その全体の数はざっとどれくらいか。2、そういった先進施策について私は、1、住民誘致要因になり得るもの。2、市民参画向上に資するもの。情報提供、市民力、市への誇りなども含め。3、行政力向上に資するものの3分野に分類してみることを提唱する。中でも市民への売りとしては、1、住民誘致要因になり得るものが一番重要で、それに市民参画向上にするものが次ぐと思うし、両者は重ねる部分が多いだろうと思う。また、いろんな先進施策を住民誘致要因の切り口で読み直すことも必要だ。例えば、脱原発 PPS 導入の施策は、脱原発意識を持っている人々への誘致要因になり得るし、住民の安全と尊厳を守る行政責務施策、イコール反兵と人権施策はさらに強い誘致要因になるという具合に。さて、そうして考えて、重複も含めて分類した場合、3つの分類に該当する施策はそれぞれいくらくらいあるか。また、各分野の代表的なものをいくつか挙げてほしい。3、もっと住民を維持したい、もっと住民に誇りを持ってもらいたいという意識の薄さや、自分の部署の業務をしていればそれでいいという意識のために、魅力ある施策の自己認識と発信が職員側から不十分だと私には思えるのだがどうか。4、市民の側にも門真市行政の良いところと悪いところを全体的に認識するということについては、市民参画に熱心な人たちでさえ極めて不十分だと私には思える。5、
今後、市民参画や市民力の増大を進めて門真市を良くしていこうと思うならば、門真市行政の実情を総合的に知ってもらうことが極めて重要なはずだが、市はどう考えるか。5、そうした現状を改善するために、門真市の魅力ある先進施策のご紹介的な冊子を作って、いろんな意見を受けての内容手直しや、毎年の新情報追加も含めて、市民配布したり、市民大学で活用したり、市広報やホームページで順次紹介したり、職員研修で使ったりしたらどうか。項目4、若狭湾原発で重大事故が起こった場合の想定について。2011年3月11日に福島原発大事故が起こって、明日で満4年。ふるさとの広大な山河や海が放射能で汚染され、十数万の住民が入屋敷や電波を失い、途端の苦しみに歩み続け、事故現場では廃炉へ20年、水も飲めない厳しい環境となっている。この質問では、若狭湾原発での事故想定を再稼働予定が最も近い高浜原発とし、事故の内容は福島原発事故と同じく、炉心溶融や爆発が起こって放射性物質が飛び散った。核産業や溶体は福島原発事故と同じと仮定し、地震や津波の被害との複合は詐称する。つまり実際に起こり得るものよりも軽めの災害想定だが、こういう場合でさえどんなに大変な災害なのかということとして考えてほしい。1、福島原発事故の場合、村役場が原発から40キロの距離にある広大な飯舘村が全村避難になったので、45キロ圏内に全世帯強制避難の地域が出たという事実に着目すると、高浜原発から45キロ圏内にある市町村がいくつあるか。この県内で琵琶湖の外側はいくつあるか。2、福島原発事故の場合、原発から20キロ圏内が2年以上の立ち入り禁止区域となったが、高浜原発から20キロ圏内を通る国道、高速道、鉄道はどういうものがあるか。市町村はいくつあるか。人口は推定で何人くらいか。この県内で琵琶湖の外の川はあるか。3、福島原発から約270キロの距離にある東京都でさえ、放射能汚染のホットスポットが発見されて騒がれているが、門真市と高浜原発の距離はおよそいくらか。この距離は福島原発事故でいうとどういう被害が起こった距離か。4、高浜原発の45キロ圏内で琵琶湖に流れ込む川が何本かあるし、60キロ圏内では琵琶湖の湖面の半分以上が入るので、琵琶湖は確実に放射能に汚染されて、飲料にも生活用水にも農業用水にも使えなくなるはずだがどうか。琵琶湖の放射能汚染は排出できないはずだがどうか。5、琵琶湖の水と大阪府の水道の水の関係はどうか。6、若狭湾原発の大事故が起これば、地元福井県はもちろん、滋賀県、京都府、大阪府、他の人口と産業が膨大な広範囲の地域は放射能まみれの水が使えない以上、日常生活不可能地域になってしまうはずだがどうか。7、損害被害を具体的に考えていけばいくほど、重大事故が若狭湾原発で起こったら、門真市行政としては具体的な対策など例えばないのが現実のはずだが、何か効果的な対策が考えられるのか。国や府も誰にも効果的な対策など考えることは不可能だというのが現実ではないか。8、これほど重大な災害であるのに、施政方針説明にも、市の災害対策に対する計画などにも、若狭湾原発の重大事故発生の想定が全く書かれていないのは、対策を立てられない災害については、災害発生の可能性自体に触れないという行政的関連によるものではないか。9、しかし今後は、たとえ効果的な対策が立てられなくても、若狭湾原発で福島原発事故並みの重大事故が発生した場合の大雑把な状況想定は、市として市民に情報を提供する義務があるはずだがどうか。市の災害の想定と対策の部分や、広報や公共環境センターファイルなどに掲載し、公表すべきと思うがどうか。10、高浜原発が運転停止して燃料棒冷却に当たっている現状と、これから安倍政権が狙っているように、再稼働して熱と放射性物質を増大させた場合とでは、放射能拡散被害の危険性は再稼働した場合の方がはるかに比較にならないほど格段に高いはずだがどうか。11、十分の安全と尊厳を守る行政責務からして、原発を運転停止して、冷却を継続してもらうことを願うのは当然だと思うがどうか。
3.11事故の前日にあたりまして、以上の質問、よろしく回答をお願いいたします。